昔よく使っていたものを今も大切に残している方がいます。けれど暮らしが変わり使う機会はなくなったのに、まだ使えるからと何年も眠らせているものはありませんか？手放せないのは片付けが苦手だからではありません。まだ使えることと今の自分に必要なことを同じものだと考えてしまっているだけなんです。今日はいつか使うかもと手放せない理由を通して、昔選んだものを今の暮らしに合わせて選び直す方法を一緒に紐解いていきましょう。こんにちは、黄金の暮らし手帳です。家にあるものを手放そうとした時、これも全部お金を出して買ったものと思うと、急に手放すのが惜しくなることはありませんか？重くて使わなくなった調理器具、以前の暮らしに合わせて選んだ家具や洋服、まだ使えるものを手放すことが、そこに使ったお金まで捨ててしまうように感じる。過去の買い物まで失敗だったと認めるようで、手が止まることもあります。今日はかつては物にあふれた部屋で悩み、そこから少しずつ暮らしを整えてきた70代の小川静子さんの暮らしを通して、まだ使えるものをなかなか手放せない理由と、納得して選び直すための見直し方をお話しします。動画を最後まで見ていただければ、今も使いたいもの、見ると心が和らぐもの、これからも役立ってくれるもの、本当に残したいものが見えてきます。買ったのに使わなくなった自分を責めるのではなく、今の暮らしに合うものを一つずつ選び直していきましょう。いつか使うかもという言葉は一見未来の予定のように聞こえますよね。けれど実は捨てた後に後悔しないための心の保険になっていることがあります。物を粗末にしたくない、先のことまできちんと考えておきたい、物を大切にしてきた人ほどこの言葉を信じたくなるものなんです。あなたにもあの時捨てなくてよかったという経験はありませんか？何年も使わなかったレジャーシートが急なお花見で役に立った。古いケーブルが思いがけず必要になった。一度でもそんな経験をすると、次のものも残しておきたくなります。けれどいつかの可能性と実際に使う予定は同じではありません。迷った時はいつ何のために使うと自分に尋ねてみましょう。すると使う予定があって残しているのか、それとも後悔するのが怖くて残しているのか、その違いが見えてきます。静子さんの台所にも大きさも形も違う保存容器が戸棚いっぱいに重なっていました。一つ取り出すだけで重なった容器がカタカタ揺れるほどです。10個以上あっても結局使うのはいつも同じ2つか3つだけ。それでもいざ見直そうとすると壊れた時に困るかもしれない、誰かに料理を分けることもあるかもと残す理由が次々に浮かびます。そこで静子さんは最後に使った日を思い返してみました。すると誰かにおかずを分けたのももう何年も前、たくさん余った日もちょうどいい容器がなかなか見つからず、結局お皿にラップをして済ませていました。使うかもしれない日は思いつくのに、最後に使った日は思い出せない。その事実に気づきました。残していたのは使う予定のある保存容器ではなく、念のためだったんです。災害への備えや季節ごとに使うもののように、出番は少なくても役割がはっきりしたものもありますよね。けれどいつかが曖昧なら、次のお正月に使う、秋までに修理するというように小さな予定に変えてみる。私はこのために残す、そう言えるものは迷いの種ではなく、安心して残していいものです。答えがすぐ出なくても大丈夫です。いつかのまま置いていたものに一度立ち止まって
理由を尋ねられた時点でもう見直しは始まっているんです。いつかを言葉にできたら、2つ目はまだ使えるかではなく、今の暮らしに合っているかを見ることです。例えば今の体力や家族構成、好み、家の広さ、生活習慣、こうした視点を判断軸にして物を見直すということです。物は変わっていなくても、それを使う私たちの暮らしは少しずつ変わっていきます。壊れていないことと今も心地よく使えることは同じではありません。まだ使えるからと重さや出し入れの面倒さを我慢して自分をそれに合わせていませんか？大切なのは物の寿命よりもこれからの自分が無理なく過ごせることです。持ち物に自分を合わせるのではなく、これからの自分に合うものを選ぶ。まだ使えるとしても使うことが負担になったなら選び直していいんです。静子さんの台所にも長年使ってきた大きな鍋がありました。子供たちがいた頃は家族の食卓を支えてくれた大切な鍋でした。夫婦2人になった今は棚の奥から両手で取り出し、重い鍋を洗って戻す、それだけでも一仕事になっていました。けれどある日、煮物を少し多めに作ろうとその鍋に手を伸ばしたものの、結局隣にあったいつもの小さな鍋を選びました。その時気づいたんです。鍋が使えなくなったのではなく、今の暮らしには合わなくなっていたんだと。あなたの家にも使うたびに少し無理をしているものはありませんか？高い棚の調理器具、履くと足が疲れる靴、着ると肩が凝るコート、取り出すだけで億劫になる掃除道具、どれも使おうと思えば使えるからこそ見直すきっかけをつかみにくいものです。そんな時は今の体力で無理なく扱えるか、家族の人数に大きさや数が合っているか、楽に出し入れできるか、そして今もこれが好きかどうかを確かめてみましょう。きっとまだ使えるだけでは見えなかった暮らしとのズレに気づけるはずです。もし少し大変になってきたなと感じたら、必要な方に譲ることもできます。大切なのは今すぐ答えを出すことではなく、暮らしの変化に合わせて持つものを選び直すこと。それはこれからの自分を丁寧に扱うことでもあるんです。暮らしに合うかを確かめたら、次は使った時の小さな違和感に目を向けてみましょう。3つ目は心や体の反応を見逃さないことです。頭では使えると思っていても、心や体は使いづらさに気づいていることがあります。少し重いお皿より軽いお皿に手が伸びる、肩の凝るおしゃれなバッグより軽いバッグを選んでしまう、出し入れが面倒な掃除道具はいつの間にか使わなくなっている、そんなものはありませんか？結局手が伸びないのは今の自分には合わないと心や体が感じ取っているからかもしれません。少し重い、少し面倒、少し落ち着かない、これくらいならとつい我慢してしまうこともあります。けれどその小さな違和感は今の自分に合うものを知る大切な手がかりでもあるんです。静子さんの食器棚にも長年使ってきたマグカップがありました。色合いも気に入っているのに、最近静子さんが手に取るのは別のカップでした。ある朝、今日はこちらを使ってみようかしらと思い、久しぶりにそのマグカップを手に取りました。すると持ち手に指が入りにくく、こぼしそうになって思わずカップを持ち直しました。飲むたびに感じていたほんの小さな使いにくさを体はしっかり覚えていたんです。自分でも気づかないうちに何を手に取り何を選ばなくなったのか、その行動には言葉になる前の本音が現れていることがあります。あなたの家にも
大きな不満はないのに、なぜか選ばなくなったものはありませんか？洗うたびに溝へ汚れが残る保存容器、襟元や丈が気になり外出には選ばない服、握るたびに少し手が疲れるキッチンバサミ。まだ使えるものでも、使えると使いたいは同じではありません。迷った時は、使う前から少し気が重くなっていないか、使っている間に負担を感じていないか、自分の反応に目を向けてみてください。もちろん違和感に気づいたからといってすぐに手放す必要はありません。置く場所を変えたり使い方を工夫したりすると、また気持ちよく使えるものもあります。まだ使えるではなく、次もこれを使いたいかと自分に尋ねてみてくださいね。自分がよく使っているものや自然に手が伸びるものに目を向けてみると、今度はそれを家に迎えた時のことも見えてきます。4つ目は、とりあえずで選んだものを見直すことです。少し家の中を見渡してみてください。急いでいて選ぶ時間がなかったから、安かったから、そんな理由でとりあえず家に迎えたものはありませんか？それほど気に入っていないのに、せっかく買ったから、まだ使えるからと何年も残しているものそのものが惜しいからではなく、あの時の買い物を無駄にしたくないという思いが手放すのを難しくしているのかもしれません。確かに買った時は選ぶ理由がありました。けれど、あの時必要だったことと今も持ち続けることは別なんです。静子さんの玄関にも何年も残している折りたたみ傘がありました。昔、外出先で急に雨が降り、慌ててコンビニで買ったものです。けれど、少し重くてカバンの中で場所を取ります。急いで選んだため、色や柄も本当はあまり好みではありませんでした。ある朝、午後から雨になるという予報を見て、静子さんはその傘を手に取りました。ところが、カバンへ入れようとしたところで少し迷い、やっぱりこっちにしようと普段使っている軽い傘を選びました。その時、静子さんはふと気づきます。雨の日に使うために残していたのに、必要な日にも選んでいなかった。持っている理由と実際の行動がいつの間にかずれていたんです。お金を出して買ったから、まだ壊れていないから、そう考えると使っていないものでも手放すのは損のように感じてしまいますよね。けれど、その折りたたみ傘は突然の雨から静子さんを守ってくれました。必要だった役目はもう十分に果たしてくれていたんです。あなたの家にもとりあえずで迎えたまま長く残っているものはありませんか？引っ越しの時に間に合わせで買った収納用品、旅行先で急いで選んだ上着やカバン、数が足りずに買い足した食器やタオル、まとめ買いしたけれど使い切れずに残っている日用品、どれもその時の暮らしには選ぶ理由があったものです。思い当たるものを見つけたら、自分にこう尋ねてみてください。必要な時に今も自然と手が伸びるだろうか？今の自分なら選ぶだろうか？買ったことと持ち続けることは別の選択です。あの時の判断は否定せず、これからの暮らしに本当に残したいものなのか、今のあなたが選び直していきましょう。ここまで今の自分に合っているかを基準にものを見直してきました。ここからはいつか必要になるかもと迷った時の具体的な見直し方です。5つ目は、いつかを予定に変えることです。いつかには日付がありません。また今度考えようと元の場所へ戻しても、次に見つけた時また同じように迷ってしまうからです。あなたの家にも見るたびにいつかどうにかしなければと心に引っかかるものはありませんか？
何度も迷うのは決断力がないからではありません。次に向き合う日が決まっていないからです。静子さんの押し入れにも何年も眠っていたミシンがありました。子供が小さかった頃はよく使っていましたが、今では簡単なほつれは手縫いで済ませています。久しぶりに押し入れから取り出し、少しほこりをかぶったケースを開けてみると、また何か縫ってみようかしらと心が少し動きました。そこで静子さんは1ヶ月以内に一度使ってみる、使わなければ改めて手放し方を考えると目標を決めたんです。いつかを予定に変える方法は3つあります。1つ目は使う日を決めること。来客用の食器なら次のお正月に使ってみる。しばらく着ていない服なら次の外出で袖を通してみる。こうして実際に使う機会を作ってみます。2つ目は行動する日を決めること。直したいバッグなら秋までに修理を頼む。誰かに譲りたいものなら今月中にその人へ声をかける。いつか売ろうと袋にまとめたままのものなら出品する日を決めます。3つ目は見直す日を決めること。今すぐ決められないものは箱にまとめ、半年後など次回開ける日を書いておきます。未来の自分に一旦判断を預けるんです。その日が来たらなくても困らなかったか、もう一度確かめてみましょう。その日は捨てる締め切りではありません。忘れたままにせず、もう一度向き合うための見直し日です。この3つのうちどれか1つを決めるだけで曖昧だったいつかは暮らしの予定に変わるんです。曖昧なまま持ち続けるのではなく、次に向き合う日を自分で決めてみる。日付を添えるだけで止まっていた判断も動き始めます。まずは気になっているものを一つ、いつ使うか、いつ行動するか、いつ見直すか、このどれかをカレンダーに書いてみませんか。そして最後に、ものを見直した先でどんな時間を過ごしたいでしょうか。6つ目は片付けた先の未来を思い描くことです。もし物が占領していた場所でもう一度好きな時間を過ごせたら素敵だと思いませんか。洗濯物置き場になった椅子、いつも物が置きっぱなしのテーブル、あなたの家にも暮らしに取り戻したい場所はありませんか。私も以前は食卓の上をいくら片付けてもすぐに物が戻る生活でした。けれど使っていない食器を見直し、食器棚に余白を作ると食卓に置いたままだった湯飲みや急須も使い終わった後すぐに戻せるようになりました。すると食卓の上もリバウンドしなくなったんです。何も置かれていないテーブルでゆっくりお茶を飲んだ時、取り戻したかったのは広いテーブルではなく落ち着いて過ごす時間だったと気づきました。手放す目的は物を減らすことでも捨てて何かを失うことでもありません。物に譲っていた場所と時間を今の自分の暮らしに取り戻すためです。物に譲っていた場所を開けると押し入れからは布団を無理なく出し入れできるようになり、空いた床は安心して歩ける道になります。探さなくて済む時間やほっと休める気持ち、手放すことは今の自分にとって大切なものを取り戻すことでもあるんです。まずは窓辺に椅子1脚分のスペースを作る。テーブルの半分だけ開けてみる。そんな小さな場所から始めてみてください。今何を捨てるかではなく、この場所でこれから何をしたいのか、未来へ視点を移すと手放す時の迷いもこれからの暮らしの楽しみに変わっていくんです。ここまでいつか使うかもと迷うものとの向き合い方を一緒に見てきました。今の自分の気持ちを一つずつ確かめていくと止まっていた判断も少しずつ動き始めます。今日見直してみたいものが
一つでも浮かんだらぜひコメント欄で教えてくださいね。あなたの家に心地よい余白が増えていきますように。最後までご一緒いただきありがとうございました。